10月の5日、今7時半です。今日はね、昨日までの台風でちょっと風の方が強い。天気はね、晴れ。今の気温は22度ですね。はい。前回からね、お話ししてます通り、クレマチスさん、プリンセスダイアンさんは、つぼみつかないで、終わりそうな感じです。あと、白前さんは前回3つほど咲きましたが、もうダメですね。はい、そんな感じがします。テッセンさんもつぼみつきませんでした。はい。もうこれで終わりですね。あとは剪定を待つのみっていう感じになります。クリスパさんはね、前回からもずっと咲いてくれてます。花摘みの方もね、終えたのもありますが、まあ、これまだ終えてないね。これ。こういうのも切っちゃいます。取っちゃいます。これがね、終わったやつ。まあ、こんな感じでね、花摘みはしてますが、まだつぼみの方も少し残ってますし、現状今咲いてるのがね、1、2個、この後ろ、まだ咲いております。まあ、こんな感じで、間もなくでももう終盤になりましたので、もう間もなく終わりかなと思います。これでもつぼみだよね、これ。これ、一回咲いたところのすぐ下、これ。これつぼみだね。まだつぼみついてる。出して咲こうとしてるね。あ、これ咲いてたね、こういうね。3つだね、咲いてるのね。咲いてるのは3つ。つぼみはね、ほんとに小さいのはね、少しずつまた出てきてます。もうちょっと咲いてくれるのかな。そんな感じですね。まあ、ついてるね、ほらね、咲きちょいね。まだね、咲かしてくれようとしてますね。よく見るとね、いっぱいつぼみついてる。ここにもある、これ。ちっちゃいのは。まだまだ大丈夫だね。そんな感じです。ローグチさんもね、前回まで咲いてまして、もう終わりですね。とりあえず一段落っていう感じですかね。ただね、つぼみついてます。これ。これつぼみです。つぼみがね、ちょこちょこね、大きくなってきてるんで、まあ、もうちょっと咲いてくれるのかな。そんな感じがします。ついてるね、これ。もうちょっとね、咲いてくれるみたいです。それと、はい、ちょっと仲間入りした葉っぱがあります。実はこの葉っぱ、何の葉っぱかわかりません。っていうのがね、先日の、お彼岸の時に、花束、お墓と、自宅に置いたんですけども、自宅に置いた、この花束の中に、こういった葉っぱのやつが、葉っぱだけなんですけども、葉っぱのやつが1本入ってまして、それを、そろそろ終わりかなということで、再度剪定して、やってたんですけど、楽しんでたんですけども、これね、よく見たらね、根っこが出てたんですよ、白い根っこが。こういうとこから、ピュッピュッて、1センチちょっとぐらいの根っこが。なんで、もうそれ見ちゃったんでね、まあ、これは植えるしかねえだろう、みたいな。ちょっとそのままね、切り捨てられなくて、ついに、植えちゃいました、こういうふうに。まあ、これもね、向こうの大弁慶僧さん、一番奥にありますけども、あれも同じような形で、一本、ちっちゃいのを植えたらあんなになっちゃったんですけども、まあ、なんかね、ああなる運命なのかわかりませんが、もう植えちゃいました。こんな感じで様子見ていきたいと思います。なんという、花地が葉っぱなのかわかりませんけども、はい、後で調べます。で、あと、濃いピンクのバラヒロコさん、ホットショットさん、
あれから30センチ、40センチぐらい伸びまして、もうつぼみがね、結構大きくなってます。こんな感じ。つぼみがね、もうこんな感じで大きくなってます。小さいのもついてます。あ、これダメだね。これ切っちゃいます。こういうダメなやつはね、もう最初からもう取っちゃった方がいいです。これダメですね。まあ今みたいなやつはね、最初からもう剪定して、もう諦める。はい。その分ね、他の枝に栄養をね、あげるような、まあそんな感じでいいかなと思います。結構ね、こんな感じでつぼみつけてますんで、大丈夫かなと思います。今つぼみがね、生きてるのは4つです。一番小さいのがこれ。一番小さいのがこれです。今4つつぼみつけてますんで、まあこれは咲いてくれるかなと思ってます。あと隣にありますのは、ロマンティックアンティークさん。前回剪定しまして、長いので20センチ、25センチぐらいはね、23センチぐらい伸びてまして、もうつぼみ1個でつけてます。こっちの枝はまだ20センチぐらいかな。20センチぐらいの枝で同じくつぼみつけてますね。うん。あとは10センチぐらいないか。6センチ、7センチぐらいの、新芽が伸びてるような、まあそんな感じで育ってます。なかなかいい感じだね、秋口。うん。と、その隣は前回まで咲いてくれてました、薄いピンクのバラひろこさんです。こちらの方も花子剪定全部終わりまして、花子剪定したとこからもう新芽がほら、まだ1センチぐらい、1センチぐらいしかないね、これね、新芽ね。まあ、こんな感じで新芽が伸びてきてます。ちょこっと伸びたのもあるね、これ。見えますか、新芽。こんな感じでね、新芽がね、こう伸びてきてます。あとは、ピンクのミニバラさん。もう背丈はね、バラさんと変わりません。バラさんと変わりませんけど、ミニバラさんです。葉っぱの大きさは全然違うよね。ミニバラさんはね、ほとんど剪定した枝の先端にね、新しいつぼみいっぱいつけてますわ。これ、もうこれ、咲き始まってますね、これ。開き始まってます。ほら、つぼみいっぱい。これが咲いてますね。ほら、つぼみをね、いっぱいつけてまして、今からね、ぐっとまた咲いてくれるのかなと思ってます。あと、先ほど言いましたけど、高原系統さんはね、花摘み全部終わりましたので、あとは、冬剪定までこのままの状態になってます。カーネーションさんです。今日ちょっとね、私お話ししたいカーネーションさん。このカーネーションさんはね、以前からもお話はしてますけども、うちのひろこさんがね、亡くなった次の年、娘から贈られたカーネーションさんです。まあ、それの固形だね。うん、それも子供たち。うん、一世のね、一番最初にいただいた、もらった、カーネーションさんをね、私もよくやり方が知らなくてダメしちゃいました。ただ、その刺し目をした、ものがこれです。だからこれは二世なんです、実は。二世なんです。で、何本かね、何本って5、6本かな、出て咲いてくれてまして、で、一応ね、もう一本しかつけてません。なぜ一本にしたかというと、周りを剪定して、根元からの新芽、これ新芽ですね、全部。新芽をね、出そうとしまして、花を剪定しました。なんでもう今日はね、これ、最後の一本、今咲いてますけども、これももう終わりなので、あと咲きませんので、ここからちょっと剪定しておきます、ここから。やっちゃいます今。ここですね、ここ。もうここからね、剪定しちゃいます。こんな感じ。そうするとね、新しい芽がね、
多分ね、出てくれると思います、このまま。ほら、もう全部新しい芽。これ新しい芽は年越しますので、来年ですね、またこんな感じで、咲いてくれるのかなと思います。あと、この苔、これが2世。こっちにあるのが、これがひょっとしてね、ダメになるかなと思いまして、こちらの方がね、3世作ってます。3世作ってしまったんですけども、3世もね、ちょっとね、剪定の方、入りたいと思ってます。剪定をやりますと多分、こんな感じで新芽出してくれると思いますので、これ今の時期だと思うんだよね。これより遅くなるとね、多分新芽出さないで終わっちゃう可能性が高いので、ちょっとね、一本だけ残して、あとちょっと剪定してみたいなと思ってます。まだ花咲いてますんでね、まあ、そんな感じでやってみたいと思います。今ですね、カーネーションさんの剪定しました。下の方にね、なんかね、芽らしいのがね、少しついてます。本当にね、ちっちゃいけどね、芽らしいのがちょっとついてるんで、多分ね、この親株っていうか、まあ、これと同じようにね、ちっちゃい子の芽を出してくれるかなと。そんな感じがします。このまま様子ちょっと見てみたいと思います。あと、この2本、まだね、つぼみちょっと入ってるみたいなので、この2本だけね、もうちょっとだけ咲かせます。そして最終的にはね、ここら辺からね、剪定します。この2本は咲かしておきます。最後になりましたけども、クリスマスローズさんです。クリスマスローズさんはね、前回新しい芽が大きくなってきましたということで、見てましたけども、これはね、葉っぱでしたね、これ。花芽じゃなくて、葉っぱっぽい。花芽かな？あ、花芽っぽいね、これね。これ花芽っぽいですね。これ花芽だ。葉っぱじゃないかもしれない。わかんない。葉っぱかな？葉っぱかもしれないね。ちょっとわかりません。あとこっちはね、花芽ですね、これ。これちょっと花芽じゃない？これ。花芽っぽいな、これ。これ2本。花芽っぽい。これ2本は花芽。これは葉っぱかもしれないけど。花芽っぽいですね、これね。なんかそんな感じがしますね。いい感じ。いい感じでね。また、今年もね、今年っていうか来年春、冬、1月、まあ、今年の多分12月頃から咲くと思うんだけど、後半からね、こんな感じで咲かしてくれるかなと思ってます。楽しみです。